皆さんこんにちは、こたつマニア、です。5月12日は、国際看護師の日、です。おめでとう、すべての、看護師マニア。イギリスの看護師で、近代看護の基礎を築いた女性。近代看護教育の母、と呼ばれる？フローレンス・ナイチンゲールさんの功績を称える日。そして、看護師たちの社会貢献を称える記念日です。この日が誕生日のナイチンゲールさん。裕福な家庭で育ち、フランス、イタリア、ラテン語などを学び、経済学や天文学、美術など、高い教育を学んでいた彼女。パパやママに可愛いお人形はもらえたの？ママに内緒で隠れて食べる甘いお菓子、実は、100倍美味しいことを知っていたでしょうか？そんな、看護師、を、ノマドスカルプとデコネコネ、レッツラゴー。今回も、ノマドスカルプとは、使いこなせていませんが、どうぞ温かい目でご覧くださいませ。漫画本を枕に、漫画本を読む最高の時間を。幼いナイチンゲールは体験していないでしょうが？今回はそんな漫画から、プルル看護長、です。地球侵略に来た宇宙人たちのコメディー。カエルをモチーフにした可愛らしいキャラクターで、地球人の家に居候しての侵略作戦の日々。時に温かい家族ドラマを見せてくれる。そんな物語やキャラクターが人気の作品です。原作では出番の少ない彼女ですが、アニメで注目された可愛らしいキャラクターだそうです。劇中、周りの騒ぎを落ち着かせるために、彼女愛用の巨大な注射器で、お尻をチクリ。そんな看護師のキャラクターです。いろいろ痛そう。タイトルは、ケル、ケレ、ケロロ？しばし、コネコネ。さて、これから日本は季節の変わり目、雨の多いシーズンを迎えます。晴れない天気に、身も心も沈みがち。
そんな隙間に入り込む、危険な病があるかもしれません。そんなこの時期を乗り越えるべく、気をつけるべきことを彼女に聞いてみましょう。いかがでしょうか、プルル看護長。空は雨雲に覆われ、湿度も上昇し続けます。そうですねー、この季節は、とってもお肌が潤いますよ。何事も楽しみましょうということでしょうか？お粗末様でした。